皆様こんばんは。在宅歯科カレッジの放送を開始していきます。本日のゲストも管理栄養士の稲山さんです。稲山さんこんばんは。こんばんは、よろしくお願いします。はい、本日もよろしくお願いいたします。とりあえず自己紹介をお願いいたします。はい、ケイリー栄養パークの代表しております管理栄養士の稲山です。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。まあね、前回はね、管理栄養士さんって何やってんのっていうお話を聞かせていただいたんですけれども、さてはて、ところで稲山さんはフリーランスの管理栄養士さん？はい、ですね、私もそのあたり細かいことよく分かってないんですけど個人事業主になります。このケリー栄養パークっていう事業を今は動かしている状態ですね。そうですね、まあとりあえず今日の内容としては、稲山さん何やってんのっていう話題になります。はい、ぜひぜひはい、という形で、まあ簡単に自己紹介してもらいましたけれども、じゃあご自身で立ち上げるきっかけとなったところまでちょっと経緯軽くお話ししていただいてよろしいですか？はい、私今年の3月末に前の仕事を退職しまして、4月に独立をして、5月からこのケリー栄養パークというものを立ち上げました。で、まあ私がその会社というか、事業所を使って何がしたいかっていうと、まず一つは在宅訪問の管理栄養士を増やしたいっていうのが一番の目標にあります。で、じゃあそのために何をするかっていうところのファーストステップとして、私はもともと訪問歯科に所属をしていて、特にやっぱり訪問歯科の医療の中で管理栄養士と連携することのすごく重要性だったりとか、あとは歯科医院に所属しているんだけれども専門業務がない管理栄養士、歯科医院にいるんだけど受付をやってますよとか、管理栄養士の資格を生かせてないですよっていう人がめちゃくちゃ多いなっていうことに気づいて、じゃあまず私はその潜在管理栄養士っていうんですかね、歯科医院の中で専門業務がまだできてなくて、でも委員としてせっかく管理栄養士さんいるからなんかやってほしいな、訪問もやってるしっていう委員さんに向けて、その管理栄養士が訪問をできるようになるまでサポートをしますよっていうコンサルの事業を今始めています。で、それをしたくて独立をしました。そうですね、今独立をする前に実際に管理栄養士さんで周りにこう実際その管理栄養士さんが自分でやりたい仕事って私計算なのかなって思ったんですけど違います？ですね、計算がしたいわけではないけれども、もしかしたら消去法で計算になっちゃったっていう方は結構いるのかなと思います。っていうのが、そうですね、例えば病院の管理栄養士っていうと仕事の内容って、給食管理、出しているその提供食の栄養管理をしたりだとか、献立を作ったりとか、あとは調理師さんのこう指導だったりとかフォローとか、なんだったらこう忙しい時は自分が調理に入ってとかっていう給食管理をやるっていうのと、あとは経営的な食材料費どうだよとかっていうのをやったり、で一番大切なのがその、病院に入院している患者さんの栄養管理と、あとは外来の栄養指導をやっている場合であれば外来の栄養指導 とかっていうことになるんですけど、管理栄養士って意外 と例えば現場仕事、調理とかって実はそんなに好きじゃない方って割といらっしゃって、でそれをこう抜かしていくとって言ったらおかしいですけど、結局は栄養管理もその机に座ってこの集団に対してどのくらいの栄養量の基準にしようとか、その基準を満たすためにどういった食品でとかって結局は計算になっちゃうっていう、ただ多分
一番最初にこうやりたいこととしては計算っていうよりもその一人一人に向き合ってその人の健康をサポートするっていう、こう人に対して何かをしてあげたいっていう気持ちを持って管理士になる子が多いですね。あの新卒の管理士の子たちとかを見ていてもやっぱり栄養指導したいですとかっていう風に言ってくれるので、もともとは個別の栄養指導、人を助けることがしたい、でも結果的になんか計算ばかりになっちゃったっていうような状況は割とあるかなっていうふうに思います。稲山さん的には、計算だけじゃなくて他にどの部分をサポートしていく形になります？ですね、特に私はあの在宅に訪問する管理栄養士なので、結局あの計算上で理想の食事を提案できたとしてもその理想の食事を家で食べることができないっていうパターンがすごい多いんですね。っていうのは要するにあのお金がないからそんな、 なんか食事バリエーション揃えられないよとか、あとはそのわざわざスーパー行かなくちゃいけないじゃん、スーパー遠いからコンビニでしか物買えないよとか、あとはいろんなこうバランスよく食べてほしいんだけどヘルパーさんが調理をする時間は30分だからそんなに何品も何品も作れないよとかって、結局あの計算したことが生かすのが難しい現場なので、どちらかっていうと計算っていうよりもその理想にどうやって近づけるかっていう工夫、例えばスーパーで買わなくてもコンビニで買えるものでこう栄養バランス取れるものって何かなとか、30分で作れるものは何かなとか、3品じゃなくて1品でバランスいいものは何かなとかっていうことになってってくるので、計算っていうよりかはどちらかっていうとアイデア勝負みたいなところにはなってくると思いますね。なんかそこら辺はね、訪問歯科の治療となんか似てるようなところがありますね。確かにそうかもしれません、あのね、ちょっと訪問歯科の話になっちゃいますけど、やってて思うのはこれ災害時に強くなってるなってめちゃめちゃ思うんですけど、多分在宅の管理用紙も似たようなところがあるのでは。そうですね、あの要するに環境がと整っていないというか、結局そこの環境を私たち目線で整えるんじゃなくって、その利用者さんの生活を中心に整えていくので、必然的に私たちにとってはちょっとこう環境が整わないっていうことが、多分訪問しかもそうだと思うんですけどね、あるものとかここでできるものを使ってどうやってやるかみたいなところですもんね。そうですね、もうそれこそ本当に、あの本来はあってはいけないんですけど、あのラバーボールを忘れて患者さんの家からお椀借りて寝るとかあのすいませんって言ってちゃんと洗って帰ってきましたけど、まあまあまあね、そこそういう風な臨機応変さが必要というかね、もうね、でも向こうのね利用者さんとか患者さんのフィールドなのでね、それにお邪魔してる立場なので、はい、もうあのあれですよね、こっちの理想論を振りかざしたところでできないんだったらそれはないのと一緒ですからね。そうなんです、なので計算をしたところでそれが提供はできないっていう難しいところですね。っていうとやっぱり管理栄養さんの中ではやっぱり在宅がちょっと異質になってくるんですかね。そうですね、というかやっぱりそのちょっと今まで経験したことを生かすっていうような今なんだろうイメージというか、そういうふうにはなってますね。病院とか施設経験して基礎分かった人が応用編でいくところみたいなイメージはやっぱりあると思います、まあ、ちょっとねそれはまた次の回にお伺いしようと思うので、今日はここら辺にさせていただきまして、で今ねちょうどあのコンビニ食って話が出てきましたけど、おそらくこの放送をしてる頃にはもう公演が終わってる状況だと思います、忙しくてもちゃんとね題名を言わなきゃいかんですね。はいはい、すいません。忙しくても健康維持コンビニ&冷凍食品フル活用術っていうイベントが7月の25日に開催されておりまして、振り返り視聴1ヶ月間ございます。お申し込みをいただいた方に、アドレスを
お教えしておりますので、もしご興味ありましたら概要欄の方にイベントページ貼っておきますので、そちらの方からお申し込みよろしくお願いいたします。ちなみに主催はここの放送している2人となっております。はい、はい、で、もし今お話を聞いて、管理栄養士さんで今後在宅に興味があるとか、あとは訪問歯科さんで管理栄養士さんいるんだけどどうやって連携していいか分かんないとかありましたら、ぜひ稲山さんの方にご連絡いただければと思います。連絡先メールアドレスになるので YouTube 概要欄に貼らせていただきます。あと稲山さん言いたいことありますか？よろしくお願いします。はい。という形で本日もありがとうございました。はい、ありがとうございます。じゃあちょっと待っててくださいね。はい、はい、在宅歯科カレッジでは毎週日曜日に放送を配信しております。もしよろしければチャンネル登録、高評価、いいねよろしくお願いします。という形で稲山さんありがとうございました。はい、ありがとうございました。